こんにちは。今回フォトセッションを担当させていただきます突破印刷株式会社映像企画部の南雲と申します。私がこのセミナーでお伝えしたいことは、写真の基本はレンズにありということで、キヤノンの最新のレンズの作例をたくさんお見せしながら、その性能をご紹介し、良いレンズとはどういったレンズなのか、それを用いることでどのようにワークフローが変わっていくのかということをお話ししたいと思います。工学的な話からアプリケーションとの連携まで突っ込んだお話をさせていただきたいと思いますので、これからのレンズ選択にお役に立てるセミナーになると思います。それでは会場でお待ちしております。